少し磨きかけたこの体、そうなる値打ちがあるはずよ。弓をキリキリ心臓めがけに出さない狙いうち、神がくれたこの義母を無駄にしては罪になる。世界一の男だけこの手に触れても構わない。うららうららうらうらでうららうららうらうらようららうららうらうらもこの世は私のためにある。女一人取るために戦してもいいじゃない。それで夢が帰るならお安いものだと思うでしょう。弓をキリキリ心臓めがけに出さない狙いうち、世界中の贅沢をどれもこれも身にまとい飾り立てた王宮で菓子づく男を見ていたい。